リン、エミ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 リンチャンネル。さあ、始まるよーたん。可愛くなりたい。私も、誰かに愛される、素敵な女性になりたい。おはようございます。エミリンこと松恵美です。さあ、今日なんですけれども、1年ぶりの決意表明させていただきたいと思います。まあ何のことかと皆さん思うと思うんですけれども、約1年前私はブス卒業しますというタイトルで、私も可愛くなりたいから今までのキャラとか全部捨てて女子力上げる努力するし、メイクも頑張るし、ファッションも頑張るし、素敵な女性になるみたいな宣言をしたんですけれども、あの動画を出してから1年が経って今ふと思いました。変われたかな。変われてないな。何も根本の部分変われてないなっていうことに気づいてしまったので、1年越しに再び宣言出させていただきたいと思います。だから結局どれだけ口で言ってても根本の固定概念が自分の中で変わらなかったんですよ多分。だからメイクにしてもファッションにしてもダイエットにしてもなんか全てにおいてサボっちゃったし、自分の考え方もすごくブレちゃったなっていうのが正直な感想ですね。はい。本当に可愛くなりたいという思いを素直に実践できなかった理由としては、まあ一つ目は以前動画でも話したことあると思うんですけれども、あの動画を出した後に結構いろんな人から言われちゃったんですよ。それこそテレビ系の業界の方とか YouTuber の友達とかいろんな人、コメントでも私は言われたりとかしたんですけれども、面白いことをする、ましてや元芸人のあなたが女子力出す感じをすると今後のお仕事的に良くないよとか、キャラブレてるとか迷走しているとか、お笑いしたいやつが女出すなとか、結構いろんなことをやっぱり言われてしまって、多分あの時 90% の人は応援してくれたと思うんですね。残り 10% の否定的な意見にすごく耳を傾けてしまって、やっぱり私のキャラクター的に良くないのかなとか、お笑いする上で良くないのかなとか、でも言っちゃった手前、なんとなくメイクとかなんとなくちょっと服買ってみたりとかしたものの、やっぱりなんかいまいち乗り切れずにいたというか、頑張りきれずにいたっていうのが正直なところではあるんですよね。私もともと芸人やってて一回すごく怒られたことがあるんですけれども、その時とかはカラコンつけていってネイルもして何かのネタ見せに行った時に審査員的な方にすごく怒られて、その内容が女芸人がカラコンつけたりとかネイルしたりとかして女を出すなよってすごい怒られたんですよ。それされるだけで冷めるし笑えないし、あこいつお笑い真面目にやってないんだなって思われるからねみたいな感じですごい叱られてしまったんですね。私はなんかその時の言葉がすごくすごく心に残っていて、あやっぱり女の子っぽいことをすると面白いと思ってもらえなくなるんだなって、なんかその時になんかもう自分の中で多分一つの固定概念みたいなものができちゃったのよ。だからその消しきれない固定概念がある中で、批判的なコメントとか友達の発言とか業界の人たちの言葉が重なると、捨てようとした固定概念がまた戻ってきてグワッと自分の胸を締め付けるみたいなさ、ポエマーかよ私、なんかそういう感じになっちゃってすごい躊躇してしまったんですよ。自分が女子っぽい何かをすることに対して、それが一番のなんか敗因だなと思いました。まあその原因1がそれですね。原因2、今までお笑いキャラでやっててファッションもメイクも興味ないって言ってた女の子がいきなりメイク頑張り出したりとかファッション頑張り出したりとかすると、必ず現れるのがなぜかそれをいじってくる友達。ほっぱずかしくなっちゃってできないっていうのもあった。覚えたてだからファッションもメイクも、おしゃれな人からしたらなんでその服買ったのダサいって思っちゃったりとか、えその服似合ってないよって思っちゃったりとかすることがあると思うんだけれども、結構それをそのまま本人に言われてしまうと辛いのよ。すごくバカらしくなっちゃうというか、えなんか私こんな笑われるためにおしゃれしてたんじゃないのに、なんでおしゃれして笑われてるんだろうみたいな気持ちになっちゃって、それもなんか心が折れた原因の一つだったのかなって思います。ていうか本当今思ったら、どう考えたって私みたいなキャラクターの人が分かりやすく女性らしいワンピースを着て外に出かけていたとしましょう。本当に友達だったら、あーエミリンなりに一生懸命おしゃれしようとしてこの服買ったんだな、まあ、似合ってないけどだとして、それを笑うかなってすごい思った。私だったら別に笑わないけどなって思いながら、なんかでもただ悪意があったわけじゃないと思うの。もしかしたら軽いノリのいじりみたいな感じだったのかもしれないけど、結局チリツモでそういうようなことを何回か言われちゃうと、あみんな思ってんのかなってやっぱ私思っちゃうんだよな。ダメだね、ほんと気にしいだね、本当に気にしいで良くない性格だなって思うけど、やっぱり思っちゃって、おしゃれすることもメイクすることもそうやって背伸びして女性らしいことをすること全てがもうなんか恥ずかしいってなっちゃうのよ。これがもう本当になんかその26年間いじられキャラで生きてきた人のあれなのかもしれないけど、なんかわかんないこの気持ち。おしゃれすることいじられると恥ずかしいとか、メイクしてなんかえ何その化粧って言われると恥ずかしいってなっちゃってできなくなっちゃうみたいな、そういう現象にもうこの1年間何回もなったんですよね。でそれもね、やっぱりそんなしょうもない言葉でいちいち自分のやりたいファッションとかやりたいメイクとかをやめて、自分自身に腹が立ちましたね。勝手にテンション下がって、勝手に自分でやる気なくして、勝手に自分の意思曲げて、勝手に本来なりたかった自分と違う方向に行こうとするのってなんかすごい愚かだなと思って、今考えると気にしなくてよかったんだなって。別にいいじゃない私は私で。もしかしたらさ、このさロングのエクステもさ、見る人が見たらさ、エミリンがなんかエクステつけてるってさ笑い物になってるのかもしれないけどさ、もう笑いたきゃ笑ってもらっていいですよ。でも私はやってみたかったからやってる。ロングの女性に憧れがあったからなってみたいと思ってなってる。それがなんかもう
面白いのであれば全然それは笑ってくださいっていうスタンスでいこうと思います。今後メンタルが良くない、なんかでもね操りきれないんだよね。これロングにしてもさ、私巻き方を知らないからさ、今練習中なんだけどさ、上手に巻けないのよ、悲しい。でもこれエクステさせっかくつけたから練習するわ一生懸命。そうですね、自分らしく生きたいの、自分がやりたい格好するし、自分がなりたいものになるし、笑われたとしてもファッションだって楽しみたいし、メイクも楽しみたいし、それこそダイエットもやっぱしたいんですよ。ダイエットもしたいんです、私も悩んだんですけど、全部無駄だなと思って、もう全部めんどくさいと思って、何のために YouTuber になったのって、私あれのままで勝負したいんだけどっていう気持ちにもすごくなってきて、今いろいろ吹っ切れてきたんですよ。過去の自分とかもなんかもイライラするし、前向いていきたい、バーンって今無双モードに突入しているので、やばいよ今パチンコとかだったらやばいよ、ずっと溜まれてる状態、フラストレーションが溜まりに溜まってもう爆発しちゃった。もう本当に自由に生きる私は決めた。だからもうダイエットもするし、ご飯も食べるし、ここが矛盾、おしゃれもするし、化粧もするし、もう髪も下手くそかもしれないけど自分で頑張るし、もう頑張るって今すごい思ったので、今この夜中に勢いで動画撮ってる。夜中にいきなりさ、もう絶対私あれだからね、ドルチェ&ガッパーナの香水も買うし、つけるし、本当に本当にもうあれですね、今度こそ自分らしく着たいっすね。自分が着たい服着たいしさ、それが似合ってないって言われてもさ、別に着たい服着りゃいいじゃんって最近めっちゃ思うの。あとさ、私思ったんだけど、似合ってないのほとんどって見慣れてないがほとんどだと思うのよ。多分もう慣れるしかないよね。私もどうせ割れるんだろうなっていう覚悟でいて、言ってくる人はもうどうぞ勝手に言ってくださいっていうスタンスで行かせてもらうことにするわ。で、私はね本当にね、すごい私服がダサいってめちゃくちゃ言われるんですけど、まあでもそうだと思うんですよ。結構私服を選ぶセンスとかもないから、まあメイクもダイエットも頑張るけど、もっともっとファッションとかも頑張りたいなってすごい自分の中で思ってるので、これからちょっと私インスタグラムマジで本気出そうと思います。本日よりインスタグラムの写真強化合宿始めます。私がこういう話をするとコメントとかで共感の意見も多いの。やっぱりさ、同じように思ってる人多いんだよね意外と。本当に私もなんか女の子らしくなりたいとか可愛くなりたいとかそういう気持ちはあるけど、周りにごちゃごちゃ言われちゃったりとか、自信がなくてやめちゃったりとか、なんかいろいろな理由があって、とりあえず自分がなりたい自分になれないっていう人たちいっぱいいると思うんですけれども、そういう人たちに私が自分の人生というかこれからを示してなんか勇気をあげたいの。本当にもう女の子に生まれたんだよ、可愛くなりたいなんて当たり前の話じゃん。気にしいだけけど気にせずに本当に頑張りますので、まあただそれをなんか YouTube で表現するのって結構難しいから、インスタ見てほしい。インスタで私はこういう服が着たいのとか、こういうポーズしたかったのっていうことを表現するわ。かっけえ、インスタグラムで表現するわ、インスタグラマーみたいな感じだけど、そういうことにしたからさ、とりあえずインスタフォローしといてほしい。でなんか本当に次1年後こういう動画を撮るときに、今年1年は頑張ってなりたい自分になれたとか、去年の1年の自分頑張ったねってこう自分で自分を褒めてあげられるような行動を取りたいと思った所存です。実は私だから1週間ぐらい前からやっと決意してダイエット始めたんですよ。まあでもダイエット始めたって言っても本当に食べないダイエットとか私できないから、食べるとき食べて食べないとき食べないとか、食べるものを変えるとか結構メリハリはつけてるんですけど、一応始めましたっていう報告だけしときます。でもねちょっとここだけは分かってほしい。私食べる動画が大好きって言ってくださる人結構ファンの中で多いんですよ。なので食べる動画は出します。ただ、まあ、毎日動画撮ってるわけじゃないので、まあ、動画外であったりとか他のとこでちゃんと調整してこれまで通りたくさんご飯を食べる動画も出すし、でも確実にあちょっと痩せたねって言ってもらえるようにも頑張るし、そこは本当に自分らしく自分のペースでやっていけるように頑張ろうと今思っています。そんな感じですね。そして現在自分は結構女子力高い方だと思うという自覚のある女性たちに言いたいのは、これから可愛くなろうと努力している子に対してどうか心ない言葉をかけないであげてほしいし、温かく見守ってほしい。化粧が下手でもさ、ダサい服しててもさ、あ今一生懸命もがいて苦しんで頑張ってんだなっていう目で見てほしい。これは本当に私からのお願い。そういうおしゃれな人からのなんでその服買ったのっていう言葉ってグサってくるから、ああなんか今もうごめんなさいっていう気持ちになっちゃうからさ、言いたくなる気持ちもわかるけど、心のどっかでグッとこらえて優しく見守ってあげてほしいなってめっちゃ思います。どの口が言ってんだって感じだけど、なんでお前がそんなこと言う権利があるんだって話であるんですけれども、ささやかなお願いでした。はい、よろしくお願いします。そして私はこれから本当に女子楽しんでる様子をインスタであげるからさ、とりあえずインスタ見てくれよな、ひけって感じ。まあ、じゃもうハム太郎になっちゃった。頑張るわ私、本当に女子になりたい。あとなんかもう男の子からも女の子からも愛されたい、人から愛される人間になりたい。承認欲求の塊だよ今本当に、もう自己顕示欲と承認欲求の塊できてます。26歳女性エビリーこと大松エビです。ありがとうございます。飢えてるの、愛にも飢えてるし、心も満たされてないし、なんかもう自分でも自分のこと好きじゃないし、この地球上でどこの誰が私と一緒にいてくれるのって孤独感に襲われてる。これソロ YouTuber の定めなのかな、孤独感がすごいのよ
最近。でも私は先生からに伝えたい、この気持ちを。本当に、マジでもう、難しいわ、生きていくの。生きていくの難しい。人生って難しい。本当に人生は紙飛行機。人生は紙飛行機って感じだよね。人生楽しく生きていこう。ということで、まあ、前向きに生きていくわ、私。決めた。頑張ろうね、みんな一緒に。Have a nice day! チャンネル登録よ